コー、ケチャップ、タバスコ、はい、生わさび、はい、生姜、はい、なんだこれ、生姜焼きのタレ、はい、キューピーイタリアンドレッシング、はい、ブラックペッパー、はい、醤油、ほいほい、青森ふみです。今回こちらの皆様方にお集まりいただきましたのは他でもございません。今日はお見合いです。チャンピオンの入場です。どうぞ。あ、せんべい。あ、うま、うん、うま。はい、何を隠そう、私せんべいが大好きなんですけど、ある日思ってしまいました。古くから変わらないこの醤油せんべいという完成された食品を壊したい。いや、間違えた。このせんべいをもっと美味しくしたいということでね、今回はせんべいに最も合う調味料とついでに最も合わない調味料を探していこうと思います。じゃあやっていくぜ、レッツゴー。じゃあ最初にこれいきましょう。ケチャップ、なんかね、独特の甘みとトマトの酸味とかでいい感じにね、せんべいが美味しくなる気がします。じゃあケチャップ投入。はい、こんな感じになりましたね。見た目は別にね、特別美味しそうじゃないんですけど、大切なのは味ですよ、味。というわけで早速いただきます。なるほどなるほど、悪くない。いや、結構美味しいよこれ。あのケチャップの美味しさとせんべいの美味しさがお互い邪魔し合ってない、結構ね、悪くない感じでお互いを高め合ってね、意外とうまい。これケチャップかける醤油せんべいありです。これ普通にあり。今回の動画を結構ね、進めていくのが楽しみなんですよ。どの調味料との組み合わせもね、意外と悪くない気がする。前にやったゲテモノラーメンじゃ、前にやったラーメンを辛くなくす動画よりはね、もうでも100倍楽しみ。もう同じ食レポ系の動画でもこんなにね、やる時のモチベーションが変わってくるんだね。ということで次行ってみましょう。次はね、なんかデュルッとしたものやったから、次はこれ、ブラックペッパー。意外と胡椒系とせんべいと組み合わせてそんな悪くないと思うんだよ。というわけでかけていきましょう、ちょっと多めにね。はい、さっきのケチャップがちょっと残ってるんですけど、こんな感じになりました。これ見た目さ、意外と美味しそうじゃねっていう感じなんですよね。これね、せんべいの新しい可能性を発見してしまったかもしれない。いただきます。とりあえず匂い嗅いでみよう。ちょ、ブラックペッパーの香りが強いんでむせちゃうんですけど、これね、悪くない気がする。いただきます。ブラックペッパーかけるせんべい。あ、個性が弱い。なんかね、最初の一口ね、ケチャップの時よりも味が薄くて、なんか普通の醤油せんべい食べてるみたいで、で、醤油せんべい食べ終わった後ぐらいからちょっと胡椒の辛さが感じられるようになってくるっていう、非常に地味です。やっぱね、胡椒は何かの引き立て役ってことなのかな？塩気がないと胡椒の良さも引き立たないってことなのかな？なんか、ブラックペッパーとせんべい、いまいちでした。生姜焼きのタレちょっと絡めて調味料かって言われるとちょっと変な感じではあるんですけど、もともとね、生姜焼きのタレってこれ単品でもうまいんですよ。ご飯に生姜焼きのタレだけかけて食べてもうまいんですよ。てかさ、今の早口言葉じゃなかった？ご飯に生姜焼きのタレだけかけてもって、すごい、ちょっとタレだけかけてもって言いづらくない？タレだけかけてもタレだけかけてもタレだけかけても、皆さんもはいどうぞ。というわけでこの生姜焼きのタレをかけてやってみます。生姜焼きのタレゴー。はい、例によってかけすぎました。うわ、生姜きつ、めっちゃ生姜の匂いするわ。当たり前だけど、思ったよりだいぶきつい生姜の匂い。じゃあいただいてみましょう。生姜焼きのタレかける醤油せんべい、どうだこれ。あ、辛辛。結論から申し上げましょう、失敗しました。辛、うわ、めっちゃ辛いこれ。あのね、多分ね、これ生姜焼きのタレって一回火を通すことを想定してるんじゃないかと思うんです。だからね、そのまま食べるもんじゃないのかもしれない。これただただ辛い、せんべいの味とか全然感じない、食感しか感じない。もうね、ただただ生姜焼きのタレの辛い味しかしませんでした。失敗です。なんか辛いものが続いてるからやりたくないんですけど、続きはこちら。はい、わさび。もうね、和食かける和食みたいな感じで、せんべいとわさび合いそうじゃないですか。わさびせんべいとかありそうじゃない？聞かないけど。というわけで絶対合うと思うんでやってみましょう。レッツわさびイン。というわけでわさびかける醤油せんべいいただきます。微妙。特別うまくもなければまずくもない。これね、もうちょっとまんべんなくわさびをせんべいにまぶして食べたら美味しいのかもしれない。これね、多分組み合わせ的に悪くないんだけど、調理法次第で美味しく化ける組み合わせだと思います。塊をせんべいの上に乗っけて食べる方法だとそんなに美味しくないです。あとやっぱり辛い。というわけで次行ってみましょう。次はこいつだ。はい、醤油。
というわけでね、醤油せんべいかける醤油せんべい、醤油成分をさらに濃くしたら意外と美味しくなるんじゃないかっていう感じの組み合わせです。ちょっと気になったんでね、やってみようと思います。では醤油せんべいかける醤油せんべいです。うん、見た目悪くないです。というわけで醤油せんべいかける醤油いただきます。これ絶対美味しいと思う。あ、うんうんうん、いや、そんなに美味しくなかったあのね、なんかね、なんて言ったらいいんだろう、これ醤油がせんべいに染み込みきらないまま食べたから、なんか醤油の味がストレートに来たんだよね。でその後に醤油せんべいに染み込んでる元々の醤油の味がちょっと来るみたいな感じで、混ざりきってなかったから微妙で、あとね、やっぱ濃い、醤油濃い、やっぱ醤油せんべいってのはちゃんとね、適量の醤油を使って作られてるんだなって思いました。これ以上醤油成分増やすと辛くなる一方です。はい、という感じで次はこいつだ。ダーン、生姜、おろし生姜。さっき生姜焼きのタレ試したやんかって感じだったんですけど、すいません、なんかミスりました。調味料のチョイスはミスりました。いや、やっぱね、元は同じでも物は違うので、生姜の濃さとかそういう違いが出ると思うので、これも一応試してみます。案外合うかもしれない。というわけでかけていくぜ。ほいや、色が、色地味、色地味、もうせんべいと同じ色してる生姜が。では早速いただいてみましょう。生姜かける醤油せんべい。あ、なんかこれ知ってる、この味知ってる、生姜せんべいだなんか生姜せんべいってありませんでした？なんかそういうせんべいあったと思うんですよ。なんかね、なんかその味がする、生姜せんべいだこれ。次行ってみましょう。キューピーイタリアンドレッシング。そうね、ドレッシングかけるせんべいってあんま効かない組み合わせだと思うんですよね。意外と合うかもしれないということでやっていきましょう。うわ、めっちゃ油っぽい、めっちゃ油っぽいこれ。はい、というわけでドレッシングが透明で非常に分かりにくいかと思うんですが、ちゃんとかかってます、ちょっとテカってますね。というわけでイタリアンドレッシングかけるせんべいの組み合わせ食べてみましょう。いただきます。これ意外と合うような気がする。あー、うわーうわー、しつこい、ドレッシングの油がせんべいに染み渡ってものすごい油っぽい、しつこい、このせんべい、めっちゃカロリーが高い食べ物だよこれ。なんか湯切りしてない、いや湯切りじゃない、油切ってないポテトチップスみたいな感じになってるこれ。うわー、あとやっぱドレッシング自家はちょっと辛い気がする。はい、次が最後です。最後はこいつだ、タバスコ。もうね、意外とね、せんべい辛くしたら美味しいんじゃないか、辛いせんべいってあるじゃない、だからね、ちゃんと商品化されてると思うんだよ、そういう辛いせんべいって。だからね、この組み合わせは美味しいと思う。というわけで行ってみよう、タバスコ醤油せんべい、ゴー。はい、というわけでこういう感じになりました。もう見るからに辛そう。でも、ね、意外とこれ美味しいかもしれないから、いただきますね。いただきます。おめぇ、辛っ、味は悪くない、辛すぎるけど、辛いもの好きにはこの組み合わせ悪くないかと思います。私はそんなに辛いの得意じゃないので、これはダメですか辛いというわけでね、今回いろいろな調味料をせんべいと組み合わせて食べてみたんですけど、最終的に分かったことは、醤油せんべいはそのままが一番うまいというわけで次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。